です。あ、ネオアメリカ？ポッ、あ、え、え、直接対決、え、いけいけ、ケオーケ、あー、これはゴー、ちょっと一個いいですか、一個いいですか、ちょ、一話読んだんですけど、え、見たんですけど、なんか今まで見たガンダムと、あ、なんだろう、次元が違ったあ、次回予告です。次はどこ、あ、さっきの人だ、あ、あ、さ、え、あ、あ、あ、サイサイシー、あ、あ、あ、ドラゴンガンダム魔人だって、え、魔人、え、魔人、ガンダムに魔人ってついた、ということですね。でもあれなんだね、戦ってみたかったんだね、トモンさんとは。あ、あ、あれ？あ？え？でも顔つきが全然違ったけど。え？え？え、この、え？あ、あ、さ、さっきの人だ。少佐だったっけ？なんだっけ？あれ、あ、え、ガー、もう出てきそう。次、あれでもなんか思った感じのキャラと違うぞ。なんか違うんだけど、え、なんだ、なんか悪い人っぽい顔してた。てかもう地球リングにするのをやめてな今更だけどね、今更だけどやめてね。あー、次回予告、あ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 、お兄ちゃん、え、なんだ、レモン絞るやつ、え、実家にあった、なにこの可愛い子、サボテン、予告が楽しいね、予
告が本当に実家にあるやつと似てたの。似てた。歌ももっと聞きたいな。次回予告です。カナダ、取られたの。あれあなたボルトガンダム来た。復讐はあ、面白かった。めちゃくちゃ信頼してた。なんかすっごい絶対大丈夫って思ってた。誰だ。え、あれ、え、あらあらあら、連続優勝チャップマン、したの？チャップマン、ガー！チャップマンだって次。チャップマンです次。はあ、なんかすごいいろんなガンダム出てくるね。本当ね、めちゃくちゃいろんなガンダム出てくる。ジョルジュが負けるってどんな風に負けたのかってそういうことだ。あ、はい、次回予告です。ん、包帯、最終の情報が、エジプトにあったの情報、お兄ちゃんの情報、あの今エンディングもサブスクで聞いたりしてるからさ。予告です。あ、剣持ってる。え、なんだ腕、勝つのゴルムト。大体予告で説明するじゃん。フォーリングレイン。もう予告、予告、すごかったね。予告がすごいわかりやすかったね。でもなんか急にヒルドラみたいでちょっとドキドキした。あ、予告です。なんかガンダムっぽい。あ、なんだ、忍者、え、違う、え、あれ、ちょっとあの、え、格闘家、おめんめん、あー、師匠じゃん。師匠じゃん、オープニングに出てた師匠だよ、師匠。え、師匠と戦うの。なんかさ、師匠と戦うの、まあ、ちょっと楽しみだけど、どんな人なんだろう師匠。ちょっと声優さんも気になる、師匠というポジションの方もすごい気になりますね。いや、私ずっと1話から面白いよ。私今週だって1話から7話まで4週ぐらいは見たんじゃないかな。ながらだけど 3D の準備し、アルゴどうした。あれ、みんな、どういうこと、みんな、仲良し。どうしたの集合。正体、待って、スーツ、レインがスーツ着てた。
え、なんで？え、久しぶりに会って乾杯じゃないの？乾杯じゃなくて戦うの？どういうことだよ。なんでだよ。久しぶりって言った仲間、なんでだよ。おい、兄貴って言ってただろ、最初。どういうことだよ。なんだこれ。ああ、みんな、ああ、待ちかね。怖そう。マスターの正体とかもうちょっとオブラートに包んで。やばいやばいやばい。ガーって。やっぱね、盛り上がるな昔の作品は。何も言わないよ私は。ちょっと言っちゃったけど、いやだ、うんね、うん、ふえ。でも強そうだな。あー、わー、みんな体がやばいって。ちょ、ポーズ決めるね、シャッフル同盟ポーズが。やばい、みんな体が脳に行っちゃうって。ポーズが多いな。修行って言ってもさ、修行一人でそこまで高めに行けるものなのかな。美女軍団とだったらいけるのかしら。まあでもチボデーと一緒だったらいけるのか。いや、なんかいつものメンツみんなで修行してほしいわ。
ですよ、気になるわ。サイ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 、おお、パンツパンツパンツ、あ、はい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 、あ、あるごとサイサイし、やばいやばい、ドラゴンガンダムの、アービーちゃんはコスプレができるの？アービーちゃんは何、そんな万能な子なの？なんだろう、なりきれてない、ちゃんとアービーちゃんの存在感はちゃんと残す感じがいいね、うん。なんか歌っちゃう、なんか好きなんだよね、歌、あ、予告で、あー、チョロジュも誰、なんだこの可愛い子、あ、羊、羊、ああああ、え、待って、大丈夫、え、大丈夫、え、大丈夫大丈夫、え、ここ大丈夫大丈夫、びっくりした、大丈夫、 G ガンダムだから大丈夫大丈夫、G ガンダムがどこまで大丈夫かわからないけど大丈夫大丈夫、ふう、次ジョロジュか、みんな苦しんでるな、いや、あ、あ、あれ、あら、あらららあらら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 、アーミーちゃん大活躍じゃない、ちょっと、あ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 、アーミーちゃんの軍団がすごい、じゃグレーアーミーちゃん、あ、レインが、あ、決勝か、タイムリミット3日前、決勝に間に合わなくなっちゃうってこと、タイムリミット、アーミーちゃんたくさん出てきてたけど、アーミーちゃん実は悪いやつだからな、悪いやつ最後だったんだけど、最後だったんだけどな、わー、アーミーちゃん増殖、どうなった、どうなった、アーミーめっちゃいっぱい、あ、腕、え、ドモンどうなった、あ、あ、あ、後ろ、あ、あ、大丈夫、にいてくれないと、てか待って、師匠なんで髪の色変わった、え、執念、あ、あれ、レレイ、え、レレイン、しょ、レディーゴー、師匠、師匠の執念がすごかった、諦めの悪めの師匠だった、いやでも師匠なんか、なんか師匠なんか真っ白になってたんだけど髪の毛、大丈夫かな、ちょっと嫌なんだけど、師匠の髪白くなってたの、
てか師匠がドモンに負けるところもあんまり見たくないし、いやでもドモンには負けてほしくないけど師匠にも負けてほしくない。とりあえず行くわ。結局師匠の目的もわからないまま師匠が爆発したんだが、しかもなんか安否もわからんし、シュバルツも何者なのか師匠最後まで言わないで、目的も最後まで言わない、全部中途半端、全部中途半端なまま情報を開示しないで爆発するって、そんなことある？これで何、決勝に切り替えていかなきゃいけないの私？お馬さんも一心同体？どうやって戦うのあなた？え？あれ？師匠！集中切り替えてて、師匠がって言ったらそう予告で師匠出てくるの。まあとりあえず師匠が生きててよかったです、結局師匠の目的もわからないまま師匠が離脱するのは嫌だし、やはり師匠には無敵でいてほしいからね。でもそれでもなんだゼウス強そう、ゼウス。はあ、なんかゴッドフィンガーレディーガー。あ、でもなんか今の予告見て本当に切り替えていいんだなっていうことが分かってきました。なんか本当に切り替えようって思った今の予告見て、なんかここ数話を見た感想なんだけど、とりあえず私は自分が思ってる以上にアーミーちゃんも好きだし、あの師匠も好きでした、すごく。私多分ねすごい好きなんだと思う師匠のこと。